ゃあ、この大会は危険だ。君は帰るんだ。違うの。平八お兄ちゃんだって、過去のすれ違いさえなければ、あんな死に方しなかったと思う。私、時間を巻き戻すの。時間なんて戻らない。平八は死んだ。今、三島を操るのだ。こいつを倒し、未知の何かなんだ。私、絶対あなたに戻してみせる。ぜーんぶ、何もかも。ごめんなさい、ジー。今は、どうするしかない。ちょっと意味わかんないじゃない。